シュガーグラスカンストしたので使っていきます。クッキー能力はスライドを連打してれば最高スコア出せます。雨能力も自動発動なので意識しなくていいです。ベッドにはバリアがついてます。こうして見ると初心者向けっぽい。しかし最大の難点があるのです。ベッドのもう一つの能力、復活だな。そう、ベッドに復活があるために編成が考えにくい。でもベストスコアランキング見て編成真似すればいいし、もう満体。カボチャ飴かシュガーグラス育てるのおすすめなんだぜ。カボチャ飴は使いやすいよね。でシュガーグラスの話に戻るけど、ベッドの復活はそりゃ強いんだけど、逆に言えば復活しかないんだよね。なんだかんだ他のクッキーはベッドの加点で助けられてる部分があって、ベッドに加点がないこの子はクッキーでスコアを稼がないといけない。それでとりあえず競技3ステージ試してみたけど、竹林と王国は噛み合わなかったな。この子はスコアをクッキーに依存してるわけだから、クッキー能力が噛み合わなかったら弱いわけで、復活のタイミングもハマらないし、その分ここ祭壇ではいい感じにハマってるんだけどね。明日以降のベストスコアランキングを見て育てるか決めた方が良さそうだね。でもやっぱり性能的に素直なカボチャ飴をおすすめする。それでペット加点もないし、ステージ終盤はベリー少ないしで、長く走ってもしょうがないからバトンゴは結局にしてみた。素直に人参の方がスコア出る気がする。そんなバトンゴはどうでもいい。この編成最大の肝はそう、バトン前だけで5点。ハーブフェニックスとかいう編成で出せてたみたいだけど、コンビペットでそんなスコア出せるのは初めて。っていうことからわかると思うけど、ほんとバトンゴからのスコアの失速がすごい。最近のペットは1回1000万くらい生成して、バトンゴも数回発動してくれてるから、それがなくなるのは単純に痛い。と、長々話してみたけど、結局のところ強いのかわかんないわけで、アプデの日に投稿されてる評価ってどのゲームでも当てにならないよね。で、このゲームは評価が一番わかりやすい場所があって、それがベストスコアランキングなんだよね。競技でトロ1万まで稼げば見れるようになるらしいよ。そこの上位にシュガーグラスがいたら強いってこと。そして全ステージでランクインしてるカボチャ飴は強いってことです。最近カボチャ飴愛が強くなっていたので熱烈におすすめしてますが、加点系の代表みたいな性能してるのでおすすめです。なんだかんだ言ってわかりやすい能力が一番いいんです。それとシュガーグラスは復活するけど、ベッドが復活持ってるだけの一時とか錬金術師と同じタイプだから、バトンゴで使うと弱いと思うよ。復活前提のスコアっぽいしね。いやでもベッド加点ない分を賄うスコア加点をしてるわけだし、こういう風に考えてても仕方がないので使ってみるのが一番。うちのシュガーグラスはもう走れないらしいので無理です。にしても今回もキャラデザがいいですね。幻想的というかファンシーというか、プリキュアの相棒的立ち位置にいそうな妖精だよね。風景の妖精は好きです。ちっこいのにツンツンしてるのがいいんですよ。いやわかんないけど、関西人はよく知らんけどって文章の最後につけますが、ってこの話した気がする。関東人はそれにイラついてるって話だよね。聞いたことある。自分の動画で話したことは覚えてないけど、話そうとすると思い出します。それでも一つだけ覚えてるのがあって、それが砂糖の話なんですよ。シュガーグラス界がちょうどいいのでもう一度話します。アイルーチャンネルの視聴者層の99割が少なのは皆さんも周知の事実だと思いますが、そんな皆さんに耳寄りの情報があります。食器の洗い物をした後って手がぬるぬるしたりしませんか？上流家庭の主婦はゴム手袋とか食器洗浄機を所有してるのかもしれませんが、そんな西洋かぶれなものに興味はないというあの心を持った皆さんにライフハックをお伝えします。そう、砂糖です。洗い物をした後のぬるぬるになった手に砂糖を練り込むのです。そして水で洗い流します。するとぬるぬる成分が砂糖とくっついて洗い流れるので、手がぬるぬるじゃなくなります。どうでしたか？この情報が参考になった方は高評価をお願いします。っていう話なんですけど、実はこの話には誰にも語られてない続きがあるんです。そう、その動画を見た一人の主婦が早速洗い物をした後に砂糖を手に練り込んでいた時のことだった。新たなライフハックを知った時、人はウキウキ気分になるものである。その例にもれず女性は手に砂糖を練り込み洗い流した。すると綺麗さっぱりヌルヌルが取れたので、翌日もそのまた翌日も同じことを続けた。そうして1年が経ち、転勤から帰ってきた主人は妻の姿を見て驚いた。そう、手に砂糖を練り込み続けた彼女はいつしかシュガーグラスクッキーに姿を変えていたのである。で、シュガーグラスになってても驚かないだろ。いや驚くでしょ。でも怖くはないよね。ホラーかと思ったら幻想的な話だった。とか言ってたらバトンタッチ、すごく点すごいよね。これぞ新時代の幕開け。翌年実装が9月くらいだっけ。1月くらいにレジェンド強化そうだね。7億くらい出せるのかな。まあ未来の話はさておき、この編成バトンゴ以外は割と合ってると思うんだけど、他のクッキーは6億4000万くらい出せるんだよね。バトンゴを誰にしたら勝てるのか。ハーブはもっと前の地点で倒れるからこそ強さ発揮するんだと思うし、大ポーションなしで複数回いい感じに発動するクッキー知らないし、無難に人参なのかしら。そういえばなんでチェスチョコ選んだんだっけ。何かのサブリミナルに影響された気がする。そうそう、お知らせでチェスチョコ強化が発表されてたのよね。アイスジャグラーもだっけ。26日だっけ。いいね、続々するよ。ついに3人目の兄弟の姿が解禁されるんだな。何それ。ラストスパート中に出てくるあれが3人目の兄弟だという考察ね。某界隈では最有力候補なんだぜ。その界隈センスないよ。でも謎の存在だよね。あ、チェスチョコはでかいチェスの駒を動かせる謎能力あるんだっけ。謎は謎だけど存在は分かったし謎じゃないや。というわけでチェスチョコ動画でした。ご視聴ありがとうございました。のす。